今日の動画は初のインタビュー動画です。特別告知があるので最後までご覧ください。最初のゲストはバンドメイドコミュニティではよく知られたこの方です。尾形豊和さん、よろしくお願いします。はい、皆さんはじめまして、尾形豊和と言います。もしかするとこれご覧になっている方は尾形さんで尾形さご存知の方も多いと思います。その尾形さんの尾形です。よろしくお願いします。で、なんで今日ここで話しているかというと、それ最後にお話しするので、ぜひ最後までご覧ください。じゃあまず自己紹介させてください。自分はですね、熊本出身なんです。熊本といえばバンドメイドファンの方はみんなご存知だと思うんですけども、小鳩美空ちゃんの出身地ですね。同じ熊本出身です。もう一つエピソードあるんですけども、自分は1967年10月15日生まれなんですけども、実はミサちゃんと同じ誕生日なんですよね。なので、とてもバンドメイドとは縁を感じている次第です。で、熊本で、活動していたバンドがありまして、それがアッシュというバンドです。で、精力的にヘビーメタルバンドで髪の毛をもう腰ぐらいまで伸ばしていて、でやっていたんですけども、その後、上京して、バンド解散して上京してマジェスティっていうバンドでメジャーデビューします。でその後マジェスティ解散後クレイズというバンドに入りまして、マジェスティが割となんて言うんでしょう、当時で言えば今時当時の流行りというか、キラキラしたようなサウンドの、ロックバンドで、クレイズはもう男臭い激しいロックバンド、疾走感のある曲というかね、そういうバンドにいました。でクレイズを脱退した後にサムアップボーイズっていうバンドを立ち上げるんですけども、だんだん年も取ってきましてですね、ボーイズじゃねえだろうという噂というか話が持ち上がりまして、じゃあそれぞれのサムアップボーイズの TUB 頭文字取って TUB タブトラックっていうバンドを今、やってます。10年間ぐらい10年ちょっと活動休止してたんですけども、今また、頑張って、活動してます。バンドメイドを知ったきっかけはですね、
前にちょっと別の音楽番組ミュージックゴールドラッシュとは別の音楽番組をやってたんですけど、そこで知り合った、音楽業界の人が当時、バンドメイドのマネージャーをやっていたので、連絡取った時に今こういうバンドやってるんですよみたいな、話を聞いて、どれどれっていうことで聞いてみたら、それがスリルだったんですけど、やられましたね。もうなんでしょう、一番好きな曲、バンドメイドの中で一番好きな曲がスリルなんですけども、その時のインパクトといったらすごかったですね。最初やっぱりこう写真見るじゃないですか。こんなバンドやってますって言って、でなんかアイドルガールズバンドやってんのかみたいな感じで、思ってたんですけど、 YouTube を見てまず最初のギターのイントロ聞いてぶっ飛びましたね。もともとああいう感じの裏が強調されるリフって好きなんですけど、もう完全にやられました。なんて言うんでしょうね、自分が好きな感じの曲、ミドルテンポのすごく好きな感じの曲で、イントロのアルペジオの音もすごく音階がすごくなんて言うんでしょう、好きで、もちろんボーカルも歌も聞いた時にがなってないというか、ちゃんと歌を歌ってるというか、そういう部分がすごくきましたね。これ今自分が聴きたかった感じの曲じゃんみたいな、そうなんですよね。何もかも君が忘れてしまったような、そんな目で私を見ないで、 Doesn't matter if it's true、 受け入れられたらそれでいいじゃないか、現実からの知ったきっかけとしてはその当時のマネージャーから教えてもらって、で一番好きな曲はスリルです。これ皆さんもスリルが一番好きっていう方結構いると思うんですけど、スリルですね。でミュージックゴールドラッシュにバンドメイドが出るきっかけになったのは、もちろん自分が推薦したんですけど、ミュージックゴールドラッシュは毎週、次の回ぐらいの、1ヶ月ぐらいのスパンでゲストを誰にするって言って決めていくんですけど、その時の会議で、もう自分はもうバンドメイドをしたわけですよ。やっぱり最初のイメージ、自分もそうだったんですけど、みんな写真をまず見て、あれなんで尾形さんメタルの人なのにアイドルとか持ってくるのみたいな、そんな感じの空気が漂ってたんですよね。なのでそれは違うぞということを、説明しました。でビデオも見てもらって、スリルを見てもらって、で実際サウンドもしっかりしてるし、ライブも見てましたからね。ライブも見てたんで、しっかりとしたライブ運びもするし、萌え萌えキュンキュンの話はとりあえずそこではしませんでした。また誤解を受けると嫌なんで、とりあえずギャップ、メイドの格好とかっこいいサウンドっていう、そのギャップがこのバンドはすごいんだよってもうすごく、訴えて、で晴れて、じゃあ
呼びましょうという話になったんですよね。だからほとんどみんな反応は多分そうだと思うんですよ。最初入り口としてはアイドルバンドかって感じで思われるんですけど、そこで止まってほしくないんですよね。一般のいろんな方にはその先サウンドはこうだっていうところも、その時は知ってもらいたかったんですよ。で当時はまだ、下北沢とか渋谷とか、そういったところのライブハウス大体、200人ぐらい入るか入らないかぐらいのライブハウスで、バンドメイトやっていて、よく見に行ってたんですけど、それこそカメラ担いで、収録とかもしたんですけど、やっぱり知ってほしい、こんないいバンドが日本にあるんだっていうのを知ってほしかったんですよね。だからもう絶対にミュージックゴールドラッシュでは、取り上げたいというか、もうこれはもう是が非でも通すぞという気持ちで会議に、臨んでました。面白いですね。新しい。尾形さんいいですよ。で昔と今を比べてバンドメイドどうか。そうですね、なんて言うんでしょう、最初の頃はもうやっぱり本人たちも右も左もわからないような感じの時に精一杯一生懸命ライブやって一生懸命お客さんを呼ぶための努力をしてっていうところで、その周りの大人たちもすごく熱があってこう頑張っていくぞっていう気持ちをすごく感じた時代ですね。本当にライブ終わって本人たちが物販にいたりとか、そういう本当にこう駆け出しの頃だったので、すごくこれから大きくなっていくぞっていう気持ちすごく感じました。演奏面とかについては、当時からもちろんしっかりしてたんですけど、もうやっぱり今はもう素晴らしいですね。演奏面ももうなんでしょう、やっぱり人に見られてどんどん人気が出てくると、人に見られることによって自分自身に対してプレッシャーもかけるでしょうし、もっともっとかっこいいところ見せたいとか、もっともっといい自分を見せたいとなってくると思うんで、もうどんどんそれにお客さんが増えるに比例して上手くなっていっていると思うんですよね。それはテクニック的なところだけじゃなくて、グルーヴもそうですし、ライブ運びも、そうだと思います。萌え萌えキュンキュンは最初見た時になんだこれはと思ったんですけど、萌え萌えキュンキュンのコーナーが終わった後にデルドンジャーンってなる一発目の音、あれがなんかすごくかっこよかったのを覚えてますね。イメージが変わるというか、もう世界観がそこでドーンって変えるっていうか、その一発、それはすごくかっこよかったなと思ってたんですけど、そういった良さは今もねあると思うんですけど、そういった部分の良さと残しつつも、いろんな面でレベルアップしていて、まだ全然大人って感じでは見てないんですけど、大人っぽい演奏になってきてるかな、大人っぽいバンドになってきてるかなって感じもあります。どんどんこれからまたかっこよくなっていくと思いますね。皆さんに一言というところで、バンドメイドは自分の中ではさっきも言いましたけども、ミクちゃんと出身地が同じですし、ミサちゃんと誕生日が同じなので、すごく縁を感じているバンドでもあります。で、本当これから頑張るぞっていう頃から応援していたので、すごくお父さん目線というか、そんな気持ちなんですよね。なのでこれからもお父さんの気持ちで応援していきたいと思ってます。何か力になれることがあれば力になっていきたいし、
同時に音楽仲間として自分も歌ってますので、音楽仲間としてこの日本のロックシーンを少しでもかっこいいものにしていけたらと思っています。オーレンジさんのビデオ、YouTube チャンネルを見つけたきっかけは、やっぱりバンドメイド関連のビデオとかそういったのを見ているときにたまたま、おすすめに出てきたのかな、確かだと思います。最初になんだろうこれなんか面白そうっていうのがありましたね。鳩は歌う夢を見る、もう完全にミクちゃんの話だなと思って、でなんかドキュメントみたいな感じなのかなと思って見たら、いやもうなんでしょう、オーレンジさんって動画の作り方がすごく上手ですよね。クオリティがすごく高くて、映像の仕事も自分今やっているので、その観点からもすごく上手というか、これ仕事にしてる人なのかなって最初思ってました。それぐらいクオリティが高いなと思うのと、あと声優さんもちゃんと使っていて、なんかすごい力の入れようだなと思いましたね。で後で紹介してもらったんですけど、バンドメイドのカバーをオンライン上でこうなんか音源集めて映像集めて、やってるのを見て、またそれがクオリティ高いんですよね。だからどこでこうそんな人たちを見つけるのかなと思って不思議なところもあるんですけど、やっぱり一つのバンドメイドという素晴らしいバンドを軸にして人が集まってきていいものを提供しているオーレンジさん、すごいな、素敵だなと本当に思ってます。で今回こうやって私が喋っている理由を最後に申し上げますと、私この鳩は歌う夢を見るの中で声優をやります。はい、声をやらせていただきます。まだその詳しいことは、これからだとは思うんですけど、声優デビューしてしまいます。なので期待してください。実はですね、もう何年前だろう、もう20年以上前に声優のオーディションを受けたことがあるんですよ。で一応合格になったんですけど、よくありがちな契約ビジネスというか、そういう感じだなって話聞いて思ったんで、合格などと話を聞いていて、なのでお断りはしたんですけど、声優興味がないわけではなく、むしろ逆にすごく興味があって、いつかやってみたいと思っていたので、これは本当に嬉しいオファーでした。なので素人ですけども、精一杯そのプロジェクトをいいものに少しでも自分の声ができるのであれば頑張ってやってみます。ご期待ください。というわけで、バンドメイドが結んでくれたオーレンジさんとの縁です。末永く、そして皆さん末永くつながって楽しい時間を共有できたらと思います。今後ともよろしくお願いします。最後に一つだけ、先ほど言いました私のバンドタブトラック YouTube チャンネルとか X とかありますので、もし興味を持っていただけたら、尾形さんのバンドをぜひ聴いてみてください。よろしくお願いします。それではさようなら、また会いましょう。声で。